YouTube で果てしなく続くような講義動画のプレイリストを見かけたことはありますよね。一見すると単なる動画の羅列に思えるかもしれません。でもその裏側のメタデータをじっくり紐解いていくと、驚くほど緻密に計算されたデジタルカリキュラムの設計図が浮かび上がってくるんです。今回の解説では、ムスタファ・イスラモール氏によるアッラーの美名を題材に、この膨大な学びの構造を一緒に解剖していきましょう。さて、98。この数字何だと思いますか？実はこれ、赤部メディアが配信しているこのプレイリストの総動画数なんです。全部合わせるとなんと100時間を超える、まさに学術レベルの講義です。これただの趣味の寄せ集めなんかじゃありません。一つ一つのピースが完璧に組み合わさった壮大で本格的なカリキュラムそのものなんですよね。今回のアジェンダです。1、起源比的な進学シリーズ。2、基礎となる導入モジュール。3、中核の確率、ラブ。4、単独のオミナとペアのオミナ。そして最後に5、色褪せないデジタルレガシー。この順序で14年分にも及ぶアーカイブの全貌をたどっていきます。では最初のセクション1、記念碑的な進学シリーズです。このキャリキュラムの土台がどうなっているのか見ていきましょう。まず押さえておきたいのが、このベースラインとなるデータです。著名なイスラモール氏の講義が赤部メディアから配信され、プレイリスト全体の総再生回数はなんと25万回を突破しています。これほど専門的で長時間の進学講義でこれだけの数字が出るって本当にすごいことですよね。極めて熱心で献身的な学生層がしっかりと根付いている何よりの証拠です。しかも面白いのが講義の長さの変化です。初期のレッスンは22分程度で割とサクッと消化できる長さに分割されているんです。でもコースが深まるにつれて1回の講義が2時間近くに及ぶような徹底的な深掘りへと変わっていきます。つまり学習者の集中力や理解度が高まるのに合わせて講義のハードルを意図的に上げているわけです。見事なアプローチですよね。続いて2、基礎となる導入モジュールに入ります。どんな本格的なクラスにもしっかりとした導入が必要です。エスキュースマヤギリシ、つまり導入フェーズなんですが、ここになんと19本もの動画が割かれています。立ち上げから中盤、そして最終的なまとめに至るまで、次の段階に進む前に進学の基礎理論を徹底的に学生に染み込ませようとしているんです。いきなり本題に飛び込まず、近ためにこれだけの労力をかける。教育者としての並々ならぬこだわりを感じますよね。そしてここにはデジタル教育における典型的な視聴者維持率のカーブが現れています。最初のレッスンは7万2000回というものすごい数でスタートするんですが、導入の最後には約4000回に落ち着きます。そんなに減っちゃうのと思うかもしれませんが、実はそうじゃありません。これは真にコミットした極めて熱心な学習者のコア層へと純度が上がっていく結晶化のプロセスなんです。さて、ここからがいよいよ本番です。3、中核の確率、ラブ。19本もの入念な導入を経て、カリキュラムはラブ、つまり主や養育者を意味する概念へと鋭く方向転換します。ここは7つのパートからなる集中的なサブシリーズになっていて、一般的な基礎理論とこの後に続く無数の具体的なアッラーの美名をつなる絶対不可欠な架け橋の役割を果たしているんです。この具体的なテーマの始まりに対して視聴者がどう反応したか。なんと再生回数が一気に2万回へと跳ね上がるんです。導入部の終わりには4000回まで絞られていたのにです。これは間違いなく多くの学習者が一般的な導入を終え、この本格的なテーマが始まる重要な節目を心待ちにしていたことを証明していますよね。プレイリストも中間地点を過ぎます。4、単独のオミナとペアのオミナです。ここから講義の構造がさらに劇的に進化しますよ。エル・アルマンから始まり、カリキュラムは個々の名前にものすごい時間を割くようになります。エル・アリームの回なんてたった一つの名前に2時間近く費やしているんですよ。それぞれの名前が持つ深い意味を妥協ゼロで徹底的に掘り下げてやろうという強い熱気を感じませんか？ところが後半に差し掛かると新しい教育戦略が登場します。概念的に関連の深い名前をペアにして単一の包括的なレッスンとして教え始めるんです。創造と許しみたいな体になる属性を同時に学ぶことで学習者の理解をより立体的で深いものへと引き上げていく、まさに熟練の技です。そしてこのペアリング戦略がドンピシャでハマりました。永遠に生きる見方と持存する見方を組み合わせた
エルハイユ・エルカユームの回では、なんと2万6000回もの再生数を記録したんです。これは一番最初の導入フェーズに匹敵する大反響です。関連する概念の強力な結びつきが人々の知的好奇心を強烈に刺激した証ですね。では最後のセクション5、色褪せないデジタルレガシーです。私たちが今分析しているのは最近パッとアップロードされたようなものじゃありません。14年前にスタートし、何年にもわたって録画され、そして2018年まで更新されながらデジタルで保存され続けてきた、まさに生きた学術カリキュラムなんです。これだけの長期間、一貫したクオリティを維持し続けるエネルギー、本当に圧倒されます。導入フェーズ、ラブフェーズ、単独の深掘り、そしてペアの飲め。これまで見てきたモジュールごとの主張のピークを追っていくと、学生たちがこのコースの核心部分にどうエンゲージしてきたのか、その構造的な呼吸のリズムがはっきりと見えてきます。大きな波が来て深く潜り、また新たな波が来る。メタデータがそれを完璧に視覚化してくれているんです。最後にちょっと考えてみてほしいことがあります。次にどこかで膨大な講義動画のリストを目にしたとき、ただの再生時間やタイトル、視聴回数の羅列だと思わずに少し立ち止まってみてください。その裏側には解読されるのを静かに待っている見事に構造化された学習の建築様式が隠されているかもしれません。データの背後にある教育者の意図に気づけたとき、私たちの学びはもっとずっと深く面白いものになるはずです。